アディショナルタイムは1分という情報ですので、さあ間もなくそのアディショナルタイムに入ろうかというところです。さあ新井からのボール、遠いサイドヘディング、岡村先制は北九州、岡村のヘディング一撃、ギラバンツ北九州が先制です。ファーから岡村がヘディングで仕留めました。今シーズンさぬきから新加入の岡村、今のシーン奥からフリーでドスンと決めていきました岡村です。いやー、フリーになっていました。群馬の選手たちも後から1人2人詰めようかと、ただやはり後手に回った分岡村がきっちり決めました。